現在領域は首都上空を南下中。機体高度とも異常なし。こちらコントロール、そちらの機体位置を確認した。捕獲したハリネズミの状況を報告せよ。現況を報告。現在移送中の容疑者は、どうした？ハリネズミがいません。搭乗した仲間が全員。どうした？現況を報告しろ。やめろ、早まるな。こっちに来るんだ。機内上映も機内食もないんじゃねえ。それに俺は走る方が好きなのさ。鬼ごっこにも飽きたし、そろそろ街を出るか。今頃真打ち登場ってわけか。上等だぜ。マイター招待、ビッグフトリー本部へ。手配中の逃亡者を発見。捕獲作戦を実行する。了解。まず一つ、無限のパワーを生み出す奇跡の石。あれはカオスエメラルド。
なるほど、読めたぜ。俺はお前の代わりに軍から追われてるってわけだ。で、そのエメラルド、どうするつもりだ。なんとか言え、この偽物野郎。カオスコントロール。なんてスピードだ。いや、スピードじゃない。カオスエメラルドを使ってワープしているのか。僕の名はシャドウ。この地上唯一にして究極の存在。今は先を急ぐ。遊びは終わりだ。シャドウだと。このまま両手を渡さないといけない。おとなしくしろ。クエイト。いい加減諦めなさいよ、しつっこい男ね。どんちのもん盗み出しといて何言ってやがる。いいか、そのマスターエメラルドにはカオスエメラルドの暴走を止めるという重要な役目があって。うわっ、うわ、泥棒。そりゃお前のことだろ。エメラルドの反応があるので来てみれば。これはマスターエメラルドではないか。お前はドクターエッグマン。あれがドクターエッグマン。まあ何かの足しにはなるじゃろう。これはいただいていくぞ、サラマニャ。ええ、ママよ。ああ、うわっ。ちょっとあんた、私の宝石になんてことしてくれんのよ。破片を集めればまた元に戻るんだ。あのまま取られるよりマシだろうが。それにあれはお前の宝石じゃねえ。まあいいわい、一度基地に戻って調べ直しきゃ。どっかけらだって渡さないわ。世界中の宝石はみんな私のものよ。上等だぜ、このコウモリ女。
島に間違いない。南方不落の監獄施設を抱える軍事基地、通称プリズンアイランドか。サテライトテレビのニュースであんなことを言ってたけど、あのソニックが軍の施設を壊したり銀行強盗したりするわけはないんだ。待っててソニック、今僕が助けてあげるからね。ん？あれはエミー、それにエッグマン。なんでここにエミーが？ううん、そんなことよりエミーを助けなきゃ。トルネードモードチェンジ。おおはははは、この足に歯向かおうとは100年早いわ。このあとに詰め、どうだ、参ったか。この場は引き分けておいてやる。だがこの次はこうはいかんぞ。すごい、やるじゃんテイルズ。でもどうしてこんな島までやってきたの？それはこっちのセリフだよエミー。こんな危険な島まで何しに来たのさ。マーチ、愛するソニックを助けるためによ。はあ、でも急がないとエクマンたち何か企んでるみたい。うん、僕行ってくるからエミーはここで待ってて。待って、ソニックは私が助けるんだから。大きな声出さないで。ふぅ、エミーローズ華麗に健全って感じ。お前何しに来たんだ。そこまでテイルスに連れてきてもらっちゃった。でもいいのかな、そんな態度で。見れば随分とお困りのようですけど。俺は俺の偽物の手がかりを探すためにわざと捕まってんだ。偽物？黒いハリネズミの？あったのか。
やつは今どこにいるんだ。教えたら私と結婚してくれる。 No way。 チャンスだと思ったのに。あの黒いハリネズミはエッグマンと一緒に今この島に来てるわ。またもやエッグマンの仕業ってわけか。でも何この部屋の落書き。ソニックが書いたの？あ、ちょ、ソニック待ってよ。俺はソニック、ソニックでヘッジホッグ。まったくエミーのやつ、なんだってこんなところまで追いかけてくるんだ。まあそんなことより今はあいつだ。俺とそっくりな姿をしたハリネズミシャドウがこの島に来ているらしい。そうと分かれば長居は無用。軍の奴らに一泡吹かせて脱獄してやる。あれ、ということはやっぱり俺脱走者ってこと。ここまで来ればもう大丈夫だろう。あれはあの時のハリネズミか。この時見つけたぜ、この偽物野郎。偽物？
フェイクは君の方じゃないのか。いや、フェイクと呼ぶにはレベルが違いすぎる。言わせておけば。貴様と遊んでいる時間はない。とっとと終わらせてもらうぞ。はっはっはっ。面白い。はっはっはっ。なるほど、単なるハリネズミではないらしいな。はっ。フェイクの分際で。俺の名はソニック。よーく覚えておくんだな。シャドウ、何をしておる。早くせんと貴様も島ごと吹き飛んでしまうぞ。なんだって。今は脱出が先だ。エミーたちにも知らせないと。いかにもなんか出そうな雰囲気だな。まあ、マスターエメラルドのためだ。愚痴っても暇はないぜ。Oh!
エメラルドを探していたのはこのためだったのか。テイルス、お前、カオスエメラルド同士は磁石みたいに引き合う性質を持っているんだ。それを利用してエグマの居場所を探ってみるよ。あ、わかるよ。
俺が警察を引きつけるから、お前は隙を見てエクマの場所を探してくれ。うん、3人ってことは私も。あ、ちょっと待って。そうだぜ。Let's go.
よし、完璧だぜ。たく、街は空も地上も警官だらけだぜ。ダイルス、何か分かったのか。残り6つのカオスエメラルドは地上のどこにも反応がないんだ。もしかしたらイグマンたちは宇宙にいるのかもしれない。マジ？この先は全て行き止まりだ。手分けして探せ。ナックルズ。よう、二人とも久しぶりだな。いや、参ったぜ。エメラルドのかけら探して炭鉱の方を回ってたんだが、出るとき迷っちまって。で、ここどこだ？なんだよ。いいからどきなさいよ。政府のコンピューターに大統領とエイクマンの更新記録を見つけたよ。僕今大統領のリムジンを追ってるんだ。乗り込んで通信を逆探知すればエイクマンたちの居場所が分かるよ。オッケー、じゃあそこで合流だ。あー、ちょっとテイルス。大統領はこの先にいるはず。追いかけるぞ。事件発生から3時間が経過した現在、我が国内の混乱は交通、金融、通信、政府公的機関および各省庁とありとあらゆるところに及んでいます。国家存亡の危機ですね、閣下。君の意見は結構だ。で、そちらの要求を聞こうか、ドクターエッグマン。話が早いではないか、大統領。忙しい君のために手短に話そう。こちらの要求は単純明快じゃ。
無駄な抵抗はやめて我がエッグマン帝国に従え。さもなくば、さもなくば、貴様らの国が消えてなくなるまでよ。返事は24時間以内じゃ。 No way。 な、へへ、貴様ソニック、何エッグマン帝国だ。なんなんだ君たちは。そうかくかするんだよ。なんてことをしてくれるんだ。奴のことは俺たちに任せとけって。どうだテイルス、探知成功。場所はアークっていうスペースコロニーだよ。 OK Let's move it。 待ってよソニック。大統領、エージェントからの定時連絡が入っていますわ。あのピラミッドの中に？ああ、エッグマンのやつが入ってくのを確かに見たぜ。それより、あのコウモリ女がエッグマンたちと一緒だったってのは本当なんだろうな。うん、きっと宇宙に出るための手段が何かあるはずだ。スペースコロニーだかなんだか知らないが、あのでかい大砲ごとやつらをぶっ飛ばしてやる。ああ、僕入り口探してくるよ。Thank you.
と止めれば開くみたいな顔。この先がいよいよ基地の中心だね。あの親父は相当なメカマニアだからな。宇宙船の1個や2個ぐらいコレクションしてんだろ。でも閉まってる。何か鍵が必要みたいだよ。なーに、探せば見つかるさ。ナナコース。おい、俺がその鍵を探すのか。期待してるぜ、世界一のトレジャーハンター。砂時計をひっくり返せば開くちゃお。砂が落ちると扉も閉まるので時間に気をつけるちゃお。ハンマーグローブがあればパンチで別のコンテナを持ってるちゃお。ほらほらほら、
取らせやがって。ふう、えらい目にあったぜ。やったで、行こうエミー。このコソ泥ネズミども、生きてこう出られると思うなよ。戻ってきてやがったのか、ソニック。なーに、軽く遊んでやるさ。今日こそは貴様の命とカオスエメラルドをいただかせてもらう。いでい、我がしもべよ。な、
もっとマシなおもちゃを用意するんだな。エッグマンたちのいるスペースコロニーか。みんな大丈夫？もうすぐ近くに着陸するから。後ろのハッチ開いてるんじゃないのか。大丈夫だって。どうせマスターエメラルドのかけら以外何も入ってないんだろ。今すぐここで降ろせ。バカやめろ。俺たちまで道連れにする気か。ああ、やめろ。そのネバー押すんじゃない。うわ、あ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 、なっ、こうすねやつ。勝手にシャトル動かしやがって。死ぬかと思ったぜ。で、あいつはどこに行ったんだ？もうとっくに行っちゃったよ。なんだか寂れたところね。ここは、事故をきっかけに50年も封鎖されたままなんだ。人類初のベルナール旧型スペースコロニー、アーク。ここは昔、最も進んだ科学研究施設だったんだよ。でも今は宇宙に浮かぶ無人の箱舟ってわけね。エッグマンが予告している次の発射までもう時間がない。まずはあの兵器を何とかしないと。急ぐぞテールス。うん。エッグマンが使ったあの兵器はすごく頑丈にできてるんだ。とても外からじゃ壊せない。だからこれを使って内部から爆破するんだ。これ、カオスエメラルド？うん、僕がカオスエメラルドを研究して作った偽物だよ。パワーも純度も本物にはかなわないけど、同じ波長と特性を持ってるんだ。カオスエメラルドのエネルギーを吸収して爆発する仕掛けになってる。これなら機械だって見分けがつかないはずだよ。僕は電源を探して壊すから、ソニックは制御室を探して。で、機械が停止している間にこいつをすり替えてくるって寸法か。もう、どうしてか弱い乙女をほったらかしにするのよ。Yeah!
地へ持ってくるよう伝えろ、テイルス。ソニック、エミーが。どうした、テイルス。エミーがどうしたんだ、テイルス。ナックルズザイキルナ、ナックルズと呼んでくれ。かけら半分を集めた俺の前にとうとうあのコウモリ女が現れやがった。残りの半分はこいつが持っているに違いない。問答無用、こうなりゃ女だろうと手加減なしだ。残りのマスターエメラルド返してもらうぜ。お久しぶりね。私のエメラルドちゃんと集めてくれたのかしら。ふざけるな。どうやら話し合うだけ無駄なようだな。さあ、私のエメラルド返してもらうわよ。もう許せないんだけど。
こうなったら私も本気で行くわよ。行くわよ。覚悟しなさい。ブラックウェイ。私が負けるなんて。二度と俺のエメラルドに近づくな。いい加減諦めて、お前のエメラルド返してやるよ。何よ、だいたいあんた、レディ相手に本気で暴力振るって恥ずかしくないの？レディが人の家から宝石盗んだりするか！あれは私が…ああああな…ちょっと汚い手で触んないでよ。それが命の恩人に言うセリフか！何が命の恩人よ。本当は私の手握りたくて助けたんじゃないの？いやらしい。冗談じゃねえ。第一お前のためじゃない、マスターエメラルドのためだ。どいつもこいつも本当バカみたい。なんだ。返す。ハリモグラ臭い宝石なんていらないわ。そう思ってんなら最初からそうすりゃいいだろ。やれやれだぜ。何よ、手荒な真似して悪かったな。そろそろ引き上げ時ね。遊んでる暇はないの。
ビジネスライクに行こうではないか、ソニック。まずは貴様が持っているカオスエメラルドを渡してもらおう。この小娘の命が惜しいならな。奴に本物と偽って渡せば、こっちの手間も省けるってもんだぜ。そこに貴様のエメラルドを置いて後ろに下がってもらおう。悪役が板についてきたじゃないか、ドクター。なっ、そんな偽物に騙されると思うてか。そんな、どうして偽物だって分かったんだ。たった今貴様が教えてくれたわ。
様もろとも宇宙に放り出して爆破してくれるわ。あとは頼んだぜテイルス。それからエミ元気でな。さらばじゃソニック・ザ・ヘッジホッグ。ソニック、パワーも純度も本物にはかなわないけど、同じ波長と特性を持ってる。同じ波長と特性できるか俺に。さらばじゃ我が修正のライバルよ。ソニック！残りは貴様じゃ。最後のエメラルド、おとなしく渡すなら見逃してやらんでもないぞ。あのソニックが、ああ、あのソニックが初めて僕に頼むって言ってくれたんだ。だから絶対絶対逃げ出したりするもんか。貴様一人で何ができるというのじゃ、この弱虫小ぎつねめ。なんだ、この気配。おい、おいソニック。やればできるもんだな。カオスコントロールか。カオスコントロール？大丈夫なのかお前。テイルスたちが心配だ。ナコウス、すまない、あいつらを頼む。こうなったら最後の賭けだ。発射直前、あの兵器の方向にこいつを放り込んでやる。俺はソニック、ソニックでヘッジホッグ。一か八かのカオスコントロールに成功し、エッグマンの罠からなんとか脱出した俺。あの兵器の発射まで残り時間はあとわずか。こうなったらこの爆弾エメラルドを発射寸前、方向に放り込んでやる。
驚いたな。てっきりあの爆発で宇宙の塵にでもなったと思っていた。あいにくしぶといのが取り柄でね。お前のおかげで助かったぜ。それはカオスエメラルドだ。まさかそんなフェイクを使ってカオスコントロールを。どうやら似ているのは姿形だけではないらしい。君は一体何者なんだ。俺は俺さ、冒険好きのただのハリネズミ、ソニック・ザ・ヘッジホッグさ。なるほど。だが君の存在はもはや無視できない。君はここで終わりにしてもらおう。メイドの土産だ。真のカオスコントロール、解くと見るがいい。メイドの土産だ。真のカオスコントロール、解くと見るが。太陽の必殺技に気をつけるチャオ。カオススピアはサマーソルトで避けられるチャオ。はっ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 。これが究極の力だ。何、これが究極の力だ。究極の力だ。これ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 が究極の力だ。これが究極の力だ。これが究極の力だ。さあ、そろそろ終わりにしてもらう。さあ、そろそろ終わりにしてもらうぞ。アウチ。これは究極の力だ。
そろそろ終わりにしてもらうぞ。てめえ、僕が。残念だったな。これで全て終わりだ。ソニック、僕やったよ。よくやったな、タイルス。ソニック、見ろよ、外。祖父の研究を盗み出すエッグマン、軍の最高機密兵器シャド、封印されたコロニー7つのカオスエメラルド、全ての鍵が揃ったとき世界征服の野望はついに叶えられた。ソニックアドベンチャー2ダークサイドストーリー、エッグマン帝国よ永遠なれ。